久しぶりに吉見温泉キャンプ場に来ました。まずはテントを張って準備完了。早速お楽しみの温泉へ。キャンプ場に温泉があるって最高だよね。天気はちょっと曇り空だけど、このしっとりした雰囲気も悪くないかも。温泉から戻ったら夜ご飯の準備、焚き火うまくできるかな？ご飯もちゃんと炊きました。外で食べると何でも美味しく感じる。今日のメインは焼き鳥。じっくり焼いていただきます。夜は焚き火を眺めながらのんびり。この時間が一番好きかも。最高の休日でした。